マリサちゃん、ついに文明の利器に頼るの巻。皆さんこんにちは、現代科学の申し子、マリサちゃんだぜ。魔女なのに科学派？魔法なんてもんはこの世に存在しないからな。魔女に対して？今日はフライドポテトを作るってのはサムネでわかると思うが、一般的な油で揚げるタイプのやつじゃなくてノンフライヤーで作れる機械を使うぜ。ノンフライヤー？つまり油を使わないってことですか？まあ最近はダイエットとか流行ってるからな。ダイエットする人はまずポテト食べねえよ。ははーん、じゃがいも自体はカロリー低めだから油使わなきゃダイエットにありなの知らねえな。あ、そうなんだ。これ、なんていうか知ってるか？ムチワツミ。私この手の侮辱が一番嫌いなんだよね。それじゃ、早速じゃがいも切ってその機械試すとしましょうか。今日は切る以外の工程なくて楽そうだね。あ、そうだ、一応ポテトだけだと手抜きすぎかと思ったから、魚の唐揚げとオニオンリングも作るぞ。でもこの2つも切ってあげるだけだよね。例によって例のごとく玉ねぎは淡路さんな。やったー、これ甘くて美味しいんだよね。今回の企画にぴったりな玉ねぎ送ってくれたゆうやさん、ありがとう。というわけで、現代魔術の申し子、マリサちゃんがたくさんの油を使ってフライドポテトを作るの巻。現代科学どこ行った？普通にミスるな。まあ科学なんてこの世に存在しないし。もしもボックス使いました？なんか場所も前のとこに戻ってますね。懐かしさすら感じるよ。まずはポテトを細切りにするぞ。ピーラーで皮を剥いてスライスして、マックにありがちな細長フォルムに成形しよう。先生、三日月型が好きな人はどうすればいいですか？小さめのじゃがいも買ってそれっぽく切ってください。先生、ハッシュドポテトが好きな人はどうすればいいですか？ファミマで買ってきてください。先生、ポテチが好きな人はどうすればいいですか？カルビーに就職してください。無理だな。10分間切ったじゃがいもを水につけたら、キッチンペーパーで水分を取って、薄力粉、片栗粉、塩コショウを混ぜた粉でお化粧するぜ。つけすぎないのがポイントだな。つけすぎると揚がった時に塊みたいなのができちゃうもんね。じゃ、お化粧したポテトたちを黒ジャルにしていくぞ。だいたいマックのポテトくらいの色になるまで揚げよう。マックのポテトは、L サイズ330円。お家でポテトを作れば、L サイズを実質100円以下で食べれますね。いっぱいポテト食べたい人にとっては天国だなぁ。まあ油の代金とか考えたら複数人でドカ食いする想定しないと元取れないんだけどね。一人暮らしあるある。料理すると食費が浮くというのは幻想。完成。これはもうマックのポテトと言っても差し支えないでしょ。2倍くらい太いけど、ポテト側が太ってどうすんだ。実際にやるときはもう少し細く切っても良さそうです。この調子で色々揚げるぞ。白身魚。カラオケで出てくるフィッシュ&チップス。あれ美味しいよね。続いてオニオンリング。モスバーガーの2倍くらいありそう。まあオニオンリングってモスのイメージ強いし引っ張られるわな。モスバーガーのオニオンリング。小さい頃はなんか苦手意識あったけど、大人になった今は食べられるようになりました。野菜美味しい。いいことじゃないか。その調子で苦手な納豆も食べられるようになってね。編集者極限で時空を飛ばすな。それにしてもつまみたくなっちまうな。ポテトというものは、これにお酒があったらおしゃれでさらに良かったんだが、おしゃれの社はお酒の酒だしな。マリサおしゃれの社はよく見ると酒じゃないよ。ムチは罪ってこういうことだぜ。私この手の侮辱が一番嫌いなんだよね。それじゃ、いただきまーす。おいしい。ああ、ジャンクフードはやっぱ最高だな。体を気にしないのなら毎日食べるジャンク生活を送りたいのぜ。皮下脂肪高そうな会話だな。お次はお魚さん。こっちもうまい。それになんかポテトより多少健康的な気がする。基本的に食べ過ぎず運動してれば健康気にしなくてもいい定期。そしてオニオンリング。甘い。やっぱ淡路さんの玉ねぎは甘くて格が違うのぜ。あと健康指数が白身魚より高そう野菜だし。野菜の方が揚げると油吸うから太るってエビフライの動画で言ってなかったっけ？そうだったわ。そして、ラストの揚げ物は、ラスト？マリサさんも揚げたものは残ってないんですが。揚げてないけど、ポテトを作ったんだよね。ポテトなら揚げて作ったじゃないですか。最後の一品、アンパンマンポテトだ。電子レンジでチンするだけの料理をカウントするな。素朴な味がしてそこそこ美味しいです。